新しい契約の仲介者と遺言のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所はヘブル人への手紙9章15節から22節までです。새 언약의 중보자와 유언이란 제목으로 히브리서 9장 15절부터 22절까지 말씀으로 말씀을 전하겠습니다. こういうわけで、キリストは新しい契約の仲介者です。それは、初めの契約の時の違反をあがなうための死が実現したので、召された者たちが永遠の資産の約束を受けることができるためなのです。遺言には遺言者の死亡証明が必要です。遺言は人が死んだ時初めて有効になるのであって、遺言者が生きている間は決して効力はありません。したがって、初めの契約も死なしに成立したのではありません。モーセは律法に従ってすべての戒めを民全体に語って後、水と赤い色の羊の毛とヒソプとの他に、子牛とヤギの血を取って契約の書自体にも民の全体にも注ぎかけ、これは神があなた方に対して立てられた契約の地であると言いました。また彼は幕屋と礼拝のすべての器具にも同様に血を注ぎかけました。それで律法によればすべてのものは血によって清められると言ってよいでしょう。また血を注ぎ出すことがなければ罪の許しはないのです。 아멘. 그러므로 그리스도는 새 언약의 중재자이십니다. 그는 첫 번째 언약 아래에서 저지른 번제에서 사람들을 구속하시기 위하여 죽으심으로써 부르심을 받은 사람들로 하여금 약속된 영원한 유업을 차지하게 하셨습니다. 유언의 효력을 논의하는 경우에는 유언은 사람이 죽었다는 확인이 꼭 필요합니다. 유언이라는 것은 유언한 사람이 죽어야만 효력을 냅니다. 유언한 사람이 살아있는 동안에는 유언은 아무런 효력이 없기 때문입니다. 이러므로 첫 번째 언약도 피 없이 세운 것은 아닙니다. 모세가 율법을 따라 모든 계명을 백성에게 말한 뒤에 물과 붉은 양털과 우슬초와 함께 송아지 피와 염소피를 차여 언약책과 온 백성에게 뿌리고서 이것은 하나님께서 여러분에게 명하신 언약의 피입니다 하고 말하였습니다. 또 같은 방식으로 그는 장막과 제사의식에 쓰이는 모든 기구에도 피를 뿌렸습니다. 율법에 따르면 거의 모든 것이 피로 깨끗해집니다. 그리고 피를 흘림이 없이는 죄를 사함이 이루어지지 않습니다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。 사랑합니다. 愛しています。熊本地震の中でいるの人々に神様の恵みと慰めがありますようにお祈りします。アーメン。ほとんどの人々は遺言の書くほど大きな財産を持っているわけではありません。だからといって、遺言を知ってはいけないという決まりはありません。例えば、ある人が高く借金を抱えているなら、遺産の相続を放棄するよう進める遺言を書いておくべきです。そうすれば、その子孫が困難に遭わずに済むからです。これは、極めて有的な遺言です。イエス様を信じる人なら、必ず遺言を準備しておくべきです。どのような遺言でしょうか。子供たちがイエス様にあって生きるよう進める遺言です。また、その遺言通りに子供たちが生きていけるのよう必ず祝福してあげてください。今日の
見言葉では、遺言という言葉が非常に特別な意味で使われています。一つ、興味深いところがあります。私たちが持っている聖書は、遺言と유언、契約、언약、区別して、翻訳しています。しかし、ギリシャ語の聖書では、これはディア・テケという一つの言葉です。英語の聖書ではこれをテストモントと訳して、遺言の訳しと区別していません。私たちが韓国と日本の新約聖書は、ニューテストモント、旧約聖書はオールドテストモントを呼ぶ時に使っているの、まさにその言葉です。ここで重要なのは、ヘブル人の手紙には筆者がこの言葉の2つの意味を移動的に共に用いているという点です。基本的には神様と人間との間には契約の形でいます。そこで出てくる表現がイエス様を新しい契約の仲介者と呼ぶものです。しかし、その契約が効力の持つためには、必ず死亡が必要であることを説明するために、ヘブル人の手紙の筆者は、遺言という法的な概念を用います。そこで、今日の御言葉は私たちに問いかけます。神様の契約はどのようにして確定されたのでしょうか。その契約は何によって効力を持つようになったのでしょうか。この問いを中心は契約と遺言が何を強調しているのかを見ていきたいと思います。これに関連して、私たちはまず、出エジプト記24章を見る必要があります。すでに神様は、イスラエルの民は、誓いを直接、御声で聞かせてくださいました。その時、神様の御前で死んでしまうではないかと思った民は、モーセを通して神様の御言葉を聞くことを願いました。そして、リポート定めが20章の後半から23章まで続きます。この御言葉を伝えた後、モーセはそれを文章に書き記します。それを契約書、언약서と呼びます。そして山のふとにも祭壇を築き、イスラエルの12部族に従って12本の石を柱を立てます。若者たちが使わして、牛を、戦勝の生贄を、和解の生贄を通して捧げます。その後、血を取って、その半分を鉢に入れ、残りの半分は祭壇の注ぎかけました。そして、先ほど書き記した契約の書の読み上げます。民は主の仰せられた言葉をみんな行いと聞き従いますと答えます。주님께서 명하신 모든 말씀을 받들어 지키겠다 선언하지. 모세와 하친이 이랬대 오이다 치오 타민이 소속하게 이때 이마스. 미요. 고래와 고래라 스베테노 고토바오니 간시때 슈가 아나타 갔다 또 무스바레로 계약의 치대 아루. 보십시오. 이것은 주님께서 이 모든 말씀을 따라 당신들에게 세우신 언약의 피입니다. 헤브리人の手紙9章20節には同じように語っています。
先生よろしくお願いします。はい。これは神があなた方に対して立てられた契約の地である。 이것은 하나님께서 여러분에게 명하신 언약의 피입니다. 소시 때 주8節には このように明かしています。したがって、初めの契約も地なしに設立したのではありません。これは何を意味しているのでしょうか。契約の地には、あがないの意味があります。レビキ17章11節です。先生よろしくお願いします。はい。なぜなら肉の命は血の中にあるからである。私はあなた方の命を祭壇の上であがなうために、これをあなた方に与えた。命としてあがないをするのは血である。 생명의 생명이 바로 피 속에 있기 때문입니다. 피는 너희 자신의 죄를 속하는 제물로 삼아 제단에 바치라고 너희에게 준 것이다. 피가 바로 생명을 지니기 때문이다. 죄를 속하는 것이다. これが今日の見言葉の20に節で、まだ血を注ぎ出すことがなければ罪の許しはないのですと語っている理由です。これらすべての出来事は、イエス・キリストの死をあらかじめ示す方であり、約束です。旧約聖書には、イエス・キリストについての約束が数多く現れます。特に、キリストの死について約束が振り返されています。繰り返ってされます。漱石山頂には川の衣があります。エデンの園の外へアダムとエヴァが送り出す前に裸のまま送り出すのではなく、神様は女の子孫についての約束を保証として、革の衣を作って着せてくださいました。漱石15章には、裂かれた陸の間に燃える松明が通り過ぎる場面があります。そこには神様が私たちの代わりに、私たちの罪のためにご自身が生贄になられるという約束が込められています。漱石22章では、モリアの山でイサクの代わりに捧げられた大羊の登場します。これは私たちの罪の代わりに神の子羊であるイエス様が死なれることを示しています。漱石だけ見ても、イエス様の死がすでに約束されています。ヘブル人の手紙筆者は、この契約の説明するために、遺言と異用概念を用います。遺言が語力を持つためには、必ず死亡が必要です。ところが、この死は単なる死ではなく、必ず血を流す死でなければなりません。そして、その死を遂げる方は誰でもよいのではなく、神様が使わされる罪のない方、イエス様だけにこの遺言を成し遂げることができます。しかし、この遺言が成し遂げられるまでには長い時間がかかりました。神様は罪の中で死んでいく人類の見捨てられませんでした。そこで一つの民族、イスラエルを選び、契約を結ばれます。ところがこの遺言として聖学が強い契約を説明するためには、初めの契約が結ばれる
場面を見なければなりません。出エジプト記24章です。地によって結ばれた契約は結局やがて流されるキリストの血を指し示しています。前回見た14節がこのことをよく示しています。先生よろしくお願いします。はい。まして、キリストが傷のないご自身を、常しえの御霊によって神にお捧げになったその血は、どんなにか私たちの良心を清めて、死んだ行いから離れさせ、生ける神に仕えるものとすることでしょう。 하물며 영원한 성령을 힘입어 자기 몸을 흠없는 제물로 삼아 하나님께 바치신 그리스도의 피야말로 더욱더 우리들의 양심을 깨끗하게 해서 우리로 하여금 죽은 행실에서 떠나서 살아 하나님을 섬기게 하지 않겠습니까? 私たちはその地によって神様から罪の許しを受けるのです。今日の御言葉は、イエス・キリスト新しい契約の仲介者と呼んでいます。仲介者とは、神様と人間との間に立って、双方を和解をさせるものです。旧約においてモーセは、神様の御言葉を伝えるの預言者であり、民の神様との間に立った仲介者です。しかし、彼も自分自身の罪のために生贄を捧げなければならないの人でした。ですから、彼は完全な仲介者になることはできませんでした。イエス様は単に預言者として御言葉を伝えられただけの方ではありません。ヘブル人への手紙が語るの仲介者とは、祭司としてご自身を生贄をして捧げられた仲介者です。モーセは動物の血を注ぎかけましたが、イエス様はご自身の血潮を流されました。モーセは契約の説明してましたが、イエス様は契約をご自身の血によって確定されました。ですから、イエス様は誠の仲介者です。モーセはこのことをよく知っていました。彼は死ぬ前に私のような預言者が来ることをはっきりと語っています。預言者たちは言いませんでした。預言者です。その預言者こそイエス・キリストです。預言者として神様と私たちの間の仲介者となられます。イエス様が仲介者となることができるのは、罪のない方として、神様の川でも完全であり、人の体を求められることによって、人の川をでも対応する方となられたからです。ですから、その方は誠の仲介者なられます。ところが、今日の御言葉は、ただ仲介者の言わず、新しい契約の仲介者と言っています。なぜ新しい契約なのでしょうか。初めの契約が完全ではなかったからではありません。初めの契約は聖なる良いものでした。しかし、その契約には罪人を完全に救う力はありませんでした。なぜなら、それは賭けであり、型であったからです。そこで15節はこのように語っています。先生、よろしくお願いします。はい。
それは、初めの契約の時の違反をあがなうための死が実現したので、 이는 천연약의 때 범한 죄에서 속량하려고 죽으사 고래와 희존이 주요나 미고토바 데스 예수 그리스도의 시와 신약의時代の 人々だけでためのものではありません。初めの契約の元にいった人々、すなわち旧約の生徒たちまで含む死です。立法が与えられた前のアブラハムも、立法が与えられた後のモーセやダビデも、どのようにして罪の許しを受けたのでしょうか。彼らが捧げた牛やヤギの血によって、羊の血によってでしょうか。いいえ、そうではありません。ヘブル人への手紙ははっきりと言っています。動物の血によって罪を完全に取り除くことはできません。それらすべての生贄は、やがて来られるキリストの指し示す方です。ですから、イエス・キリストの十字架は、時間の中では起こった一つの出来事ですが、この語力は時間を超えて広がりました。過去にも及び、現在にも及び、未来にも及びます。初めの契約の時に犯した罪までもあがなわれたのです。そしてその目的は何でしょうか。召された者たちが永遠の資産の約束を受けることができるためです。ためのです。ここで資産、韓国で企業、기업という言葉は相続を意味します。遺言が語力を持つと相続が行われます。同じようにイエス・キリストの死によって私たちは相続人となりました。何を相続するのでしょうか。この世の地でしょうか。財産でしょうか。いいえ、そうではありません。永遠の命です。神の御国です。神様ご自身です。旧約のカナンの地は賭けでした。賭けでした。しかし、新しい契約の中で私たちの永遠の資産を受けます。これは、朽ちることも、汚れることも、消えていくこともない資産です。ですから、イエス様は単なる犠牲の子羊ではありません。バプテスマのヨハネが言われた通り、世の罪を取り除く神の子羊です。세상 죄를 주고 가는 하나님의 어린 양이시다. それは契約の確定する死であり、あがないを成し遂げる死であり、相続をはじめ死です。イエス様は十字架で最後に完了した、テテラスタイ、다 이루었다と言われ、息を引き取られました。イエス・キリストは死によって契約を立てられる仲介者であり、死によって遺言を確定された方であり、私たちに永遠の資産を相続させてくださった方です。神の御国の相続人である生徒の皆様。イエス様の血が生徒の皆さんを神様の相続人のうちとして立ってくださいました。イエス・キリストが十字架で死なれたことによって、私たちは悪魔から解放され、神の御国を受ける
受ける、受ける相続、相続人となりました。この相続人は相続税を払う必要がありません。財閥が相続を受けるたびに様々な抜けの道を使うのを私たちはニュースを何度も見てきました。だからといって、それが安っぽい恵みなのではありません。私たちはただでもらったものは導くないと考えがちです。ちです。しかしこれが私たちにとって尊いのは人間の功績や対価によって得るものはないからです。私たち人間の力では手に入れることのできないものです。ところが、神様がそのイエス・キリストの地を信じるすべてのものに神の御国を与えると約束してくださいます。この約束は当然生まれた約束ではありません。アブラハムには資産を約束して、ダビデに永遠の国を約束され、エレミアを通しては新しい契約を約束されました。そのすべての約束がイエス・キリストの血に中で一つとなりました。そして、その血を信じる者は神様の相続人となりました。相続人としてその恵みを味わう生徒なることを願います。アメン。アーメン。私たちに永遠の命を与えられたイエス・キリストの恵み、神の愛、精霊の慰めと交わりがエデン福音教会の生徒の上に、熊本の県民の上に、いついつまでもありますように。アメン。アーメン。